世界のジャパンチャンネルへようこそ。ナビゲーターのエリです。キャッシュレス化が進む世の中でも、まだまだ私たちの生活に欠かせないのが現金です。特に100円玉や10円玉といった硬貨は、今でも自動販売機やコインパーキングで使うことも多いのではないでしょうか。今回はそんな日本の硬貨に、これがわかるのって日本人だけだろうと海外の人々が落胆していましたので、その反応と合わせてご紹介します。この動画が参考になりましたら、ぜひチャンネル登録と高評価ボタンをお願いいたします。それでは行きましょう。話題となったのは日本の五円硬貨。1949年から流通が始まった五円玉の表面に描かれている稲穂は農業、根元の水面は水産業、歯車は工業と、それぞれ当時の日本の主要産業を象徴しており、裏面の双葉は民主主義に向かって伸びていく日本を表しています。中心に開いている穴が特徴的ですが、他にも日本の硬貨の中で唯一アラビア数字での表記がなく、漢数字のみで表記されている硬貨であるという特徴があります。そのため外国人観光客にとっては、よっぽど漢字の知識がない限りは認識が難しい硬貨となっていて、五円玉の金額が分からずにお店のレジで戸惑う外国人も少なくないようです。それを受け、ネット上では五円玉のデザインを外国人にも分かりやすいように変更するべきかという議題が上がると、海外の人々の間で大盛り上がりを見せていましたので、その声を聞いてみましょう。白鳥さん。はい、会場の白鳥さんです。お賽銭用にと、いつもお財布にストックしていた五円玉がこんな風に話題になるなんて驚きですね。海外の皆さんはどのように思われているのでしょうか。まずは、そうですね、フランスの彼に聞いてみましょう。日本人には悪いけど、五円は本当に分かりにくいんだ。日本に行ってお釣りでもらった時は記念品か何かかと思ったくらいだよ。お金と思ってなかったから結局持って帰ってきて、今でも引き出しの中に10枚くらいあるかな。まあ確かに漢字だけだし、デザインもいいから記念品って思う気持ちわかるかも。でも分からなければ聞けばよかったのに。そうなんだけど、日本だとフランス語はほとんど通じないだろ。当時の僕は英語は少ししか喋れなかったし、日本語に至ってはこんにちはとありがとうございます、君かわいいねくらいしか知らなかったんだ。ははは、君が何をしに日本に行ったのかは聞かない方が良さそうだね。それにしても、なんで五円だけ漢字なんだろう。そうね、同じ穴が開いてるデザインの50円はアラビア数字が書いてあるし、五円だけってのは特別な理由がありそうよね。穴の周りのデザインは歯車って聞いたから、これに関係あるのかな。いや、それよりも他の硬貨と違ってこいつだけ黄色いだろ。きっとそこにヒントがある気がする。盛り上がってるところすいません。実はですね。え？何何？まさか白鳥さん答えを知ってるの？どんな壮大な秘密が隠されてるのか教えて。どうだい？僕の説は合ってるかい？ああ、ついに答えがわかるのか。楽しみだな。これでまた日本の知識を家族に自慢できるよ。ないんです。ない？何がないんだ？五円玉が漢数字なのはデザインとして採用されただけで、特別な意味はないんです。え？黄色との関係とか歯車だからとか、何かしらの関係は？ないです。ちなみに黄色い理由は、戦後大砲の薬莢を潰して平和への祈りを込めて作られていたことの名残だそうです。いやー、ちょっと日本だからって深読みしすぎたみたいだね。でも理由がないなら、なおさらアラビア数字に変えてもらいたいな。あら、戦後から続く願いが込められたものなのよ。その思いもデザインも素晴らしいんだから変える必要ないわよ。だいたい日本のことばかり言ってるけど、みんなのところのお金はどうなの？
アメリカのコインはだいぶ分かりにくいわよ。色とかサイズとかこっちの方こそ変えてほしいくらい。インドは紙幣が基本だけど分かりやすいと思う。海外から来た人には全部ガンジーで間違えるってたまに言われるけど、コインもアラビア数字が大きく書いてあるデザインだし、最近は使われないけどパイサって硬貨は四角いものや波形もあったからポケットの中でも区別ができたくらいさ。ユーロも分かりやすいデザインだよ。硬貨には大きく数字が書いてあるんだ。裏面は国ごとにデザインが異なるんだけど、まあフランスのものが一番だね。なんだか自分の国自慢になってきちゃったわね。ちなみに同じ東アジアの韓国はどうなのかしら。我が国が誇るウォンはもちろん使いやすく素晴らしいデザインさ。世界に通じない硬貨を今もなお使い続けるなんて、いやいや、さすがガラパゴス化が進む日本さんですね。彼の変なテンションは置いといて、確かに日本は未だに現金を使うところが多いみたいだね。キャッシュレスの比率ってわかるかな。はい、日本のキャッシュレス決済の比率は2021年時点で3割ほどとなっていますね。たったの3割。残りは未だに現金なのかい。いやー、日本も頑張ってると思ったけど、ここまで大差がついているとはね。ちなみに韓国は 93% 以上がキャッシュレスなんだよ。あー、これは世界一の普及率だからみんな覚えておいて。はいはい。インドも一昔前は現金主義でクレジットカードすら国民の 3% しか持っていないなんて言われていたけど、近年では政府がキャッシュレスを推奨していてだいぶ広まっているんだ。日本も今後はどんどんキャッシュレスになっていくから、今さら硬貨のデザインを変えるのはもったいないって考えてるのかもね。いやいや、でもあの日本だぞ。伝統を大切にする日本ならうまいこと現金とも共存していくはずだ。だからどうか漢字をやめてほしいんだよ。そんなに漢字って分かりにくいかしら。もちろん種類は多いし難しいものもあるけど、5なんてとても分かりやすいじゃない。漢字だけってのもこだわりがあって私は好きだからこのままがいいわ。それ単体を記号として覚えるのは簡単だよ。でも漢字は違うんだよ。僕だって日本の女の子と仲良くなるために漢字を勉強したことがあったんだ。みんなは1から10を漢字で書いていくとどうなるか知ってるかい？どうって言われても、1、2、3、4。そう、そこ。1から順番に1本ずつ増えていったのに、4でいきなり法則が崩れるんだ。僕はここで漢字習得を挫折したし、彼女にも振られたんだ。それは漢字と関係ないと思うけど、残念だったね。まあでも言語は各国で違うから難しいけど受け入れないと。そもそもお金のデザインは偽造防止の観点が大きいから、海外の人に分かりにくいってだけだと変えられないんじゃないかな。500円玉みたいにどこかが悪さしない限り。あら、急にむせてどうしたのかしら。まあいいわ、私も珍しいから調べたことがあるんだけど、五円玉に穴が開いてるのは偽造防止のためでもあるらしいわね。なんでも綺麗に真ん中に穴を開けるのには相当な技術がいるらしいの。やっぱり世界的に見ても穴が開いているのは珍しいけど、ちゃんと理由があったんだね。ええ、穴がある硬貨は日本を含めて7カ国でしか使われていないの。それだけ日本の技術が高いってことね。あと日本は海外の国のお金も作ってるのよ。記念硬貨がほとんどだけど、ジョージアやバングラディッシュの一般に使われるものも作っているんだから、その技術は世界に認められてるってことね。なるほどね。それはすごいな。その技術を生かしてどうか五円硬貨のデザインを。まだ言ってる。個人的にはわざわざ変える必要ないと思うけどな。デザインを変えるにはコストもかかるだろうしね。変える変える。そうよね。私もあのデザインが気に入ってるから変えてほしくないわ。いいから変えろ。それでも僕みたいに困る海外の人がいるんだし。そうだそうだ、不親切だぞ。なんだか収集がつかなくなってきたので、ここまでにしましょうか。動画をご覧の皆さんは
五円玉のデザインを海外の人にも分かるように変えた方がいいと思いますか？他にも寄せられた海外の人たちのコメントも見ていきたいと思いますので、ぜひぜひ皆さんのご意見もコメント欄で教えてくださいね。海外にはその国の文化を体験するために行くんだ。こっちとの違いを楽しめばいいんだよ。五円は日本の硬貨の中で一番クールじゃないか。すごく日本的だから、外国人観光客からも人気が高いんじゃないかな。五円よりも一円硬貨をどうにかしようか。あの使い勝手が悪くてプラスチックみたいな感触で、お前偽物だろって突っ込みたくなるクオリティ、使いそびれて俺の家にいっぱい溜まってるんだよ。五円を基準に端数を切り上げるか切り捨てた方がいいよね。オーストラリアだとそういうことをすでにやってるけど、かなり便利でいいシステムだよ。他国の人形を喜ばせるために日本の文化を壊さないでくれ。もし何でもかんでも変更していったら、日本が日本たらしめているものがそのうちなくなっちゃうよね。確かに旅行で日本に来た外国人は困るかも。漢字の語にこだわる必要はないんじゃない？お金はみんなが使う重要なものなんだから、自国民しかわからない言葉で金額が書いてあるのは正直不親切だと思うな。私もドバイに行った時に硬貨の数字が読めなくて戸惑ったの。観光大国なんだからもう少し考えればいいのにって思ったわ。外国に行こうとしている時にその国の通貨や数字を調べなかったなら、それは単純にその人の怠慢じゃないかと思うんだ。日本人はオリンピックで外国人観光客が増えることを想定して地図のマークを変えたり、いろいろな取り組みをやった親切な国だよ。あれだけよくしてくれる国なんだから、五円くらいは覚えようよ。日本には一度も行ったことはないけど、五円玉の存在は知ってる。だって超ユニークな形なんだもん。五円玉を放っておいてあげて。あのデザインを変えたらラッキーアイテムじゃなくなっちゃう。神社やお寺に行った時も使うんだから。変えてほしくない。だって五円玉ってあんなに見た目が綺麗なのに。無知な人間のために何でも簡易化しちゃうのは反対。外国人が判別できない部分に関しては変更してもいいんじゃないかなって思う。それよりもまずクレジットカードをどこでも使えるようにしてほしい。そうしたら五円玉は判別できなくても何も問題ない。真ん中に穴が開いてるから特徴的だし、アラビア数字がない唯一の硬貨だと覚えればいい。これだけで日本を楽しめるんだ。簡単だろ。皆さんありがとうございました。漢字を読めないのにもかかわらず、外国人からは五円玉はそのままでいいという意見が多く見られたのは意外でしたね。それよりも世界から一円玉が不人気なことに驚きました。さて今回は五円玉が話題となりましたが、日本国内でも珍しがられていたある硬貨があります。それはギザ銃と呼ばれていた十円玉です。ギザ銃は縁の部分がギザギザになっている十円玉のことで、製造されていたのは1951年から1958年の間だけです。当時の十円硬貨にギザギザが付けられた第一の理由は、1951年当時の最高額面であることを証明するため、そして偽造防止の目的もあったとされています。他には財布に一緒に入った金貨や銀貨などの貴金属貨幣の外円が削り取られるのを防ぐために10円硬貨にギザギザが付けられていたとも考えられています。しかし1957年に100円玉が発行されたことで、最高額面が変わるとともに両者の区別が難しくなったことから、10円硬貨は1959年よりギザなしのデザインへと変わっていきました。ギザ銃は年ごとに製造枚数が異なりますが、1951年から1958年に発行されたものは枚数が少なく、特に希少価値が高いとされているそうですよ。また世界には他にも珍しい硬貨があるので、いくつかご紹介します。まずはモンゴルの銀貨。硬貨というと材質は金属のイメージがあると思いますが、モンゴルにはガラスが埋め込まれたコインが存在します。2011年にモンゴルで発行された銀貨にはフクロウが描かれ、その目にはオーストリアのガラス製造会社スワロフスキー社のクリスタルガラスが埋め込まれています。
このフクロウの500トグリクの銀貨以外にもマヌルネコやハムスターといった野生生物保護シリーズのコインがあり、それぞれ目にガラスが埋められているのです。生き物シリーズですとカメルーンのセンフラン硬貨もとても奇抜なデザインをしています。美しい蝶がコインに止まっているかのように見える立体的なデザイン、実は最新の 3D の特殊技術を使ったトリックアートなんです。カメルーンは記念硬貨として他にもカラフルなカラー硬貨を発行しており、躍動する火山やガウディ建築のようなものまで多様にあり、コレクターにも大人気のようです。そして過去に使用されていた驚きの硬貨がミクロネシアのヤップ島で使われたライストーン、直径 3.6 メートル、重さ約4トンに及ぶ一枚岩の石灰岩から削り出された巨大な通貨です。ヤップ島に石灰岩は存在しないため、近くのパラオから運ばれた石灰岩が通貨に使われたと考えられています。重すぎて持ち運べないため、ヤップ人たちは物品の売買にあたり、石のどの部分が誰のものかを口頭で確認し記録していただけだそうです。身近な存在である硬貨ですが、調べてみると面白い背景がいろいろとあるようですね。海外のコインを手に入れた際はそのデザインにも目を向けてみてはいかがでしょうか。動画を最後までご覧いただきありがとうございました。この動画が少しでも良かったなと思っていただけましたら、グッドボタンとチャンネル登録をお願いします。当チャンネルは毎日更新していますので、またのお越しをお待ちしています。